はい、こんにちは、この子猫です。今日の一日一冊はハサミ男です。1995年発刊の首脳正幸氏作のミステリー小説。2005年には豊川悦司さん主演で映画にもなった人気作です。映画化するのも分かります。かなり面白いです。まずあらすじが面白い。主人公はハサミを喉に突き立てて少女を殺害する連続殺人犯、通称ハサミ男。なんとその人です。そんなですね、ハサミ男が次なるターゲットである少女の家の近くを歩いていると、まさかのまさか自分と全く同じ手口でハサミを喉に突き立てられて絶命したターゲットの少女の死体を発見してしまう。ハサミ男は警察の捜査を逃れながらも真犯人を求めて独自に調査を開始するというお話です。まさかのですね、最初から連続殺人犯ハサミ男視点で物語が描かれ、しかもですね、今回に限ってはハサミ男が犯人ではないというですね、ものすごい視点です。もうですね、どう着地するのこの話と思うわけです。そしてですね、真実がまたすごい。もう読んでてってなりました。もう真実がね、明るみに出たシーンはもう頭がついていかなくて3度くらい読み直してしまいました。まあ、それぐらいですね、読者の予想を裏切る展開となっております。文章自体もとっても読みやすくて物語に、ね、引き込まれやすい、まあ、良いね、ミステリーかと思いますので、まあ、ぜひハサミ男読んでいただければと思います。と、このようにこのチャンネルでは毎日一冊おすすめ本を紹介していますので、気に入ってくれた方はぜひ高評価やチャンネル登録していただけると嬉しいです。では、明日もまた会いましょう。バイバーイ。